回は五所川原市の十三湖にやってきました。十三湖といえば、なんといってもこちら、しじみですよね。私も十三湖のしじみを初めて食べた時は、貝の旨味がすっごくてびっくりしました。しじみの名産地でもある十三湖には、古くから伝わる盆踊り歌の土佐の砂山という曲があります。もともとは太鼓だけで歌われていたんですが、成田雲竹さんと高橋竹山さんの名コンビによって編曲され、全国的に知られる津軽民謡になったんです。それでは私が歌う土佐の砂山、聞いてください。土佐の砂山なやえ、米ならよかろな、ただつましょう。